スーナパスタカムナうどんすすれラーメン、スーナパスタカムナうどんすすれラーメン。麺類が好きだからとやかく言うけど、食べるの大好きだから一緒に歌いましょう。スーナパスタカムナうどんすすれラーメン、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 スーナパスタカムナうどん